おざす。うちのパナケイヤ、これお酒で割っていただけるとですね、もっとちゃんと消化しようよ、割っていただけるとどうなんですか。そして俺もちょうだい、氷ちょうだい。いや、チェンジいいですよ。盛岡の飲食店さんでも今15店舗ぐらいパナハイって言って使ってもらってるのがあるので、概要欄に過ぎます。しっかり商売してんな。概要欄に過ぎますんで、あの飲食店さんとかでも使いたいって言ってくださるところを使ってください。いや、あの僕先週時代もサプリメント全然やんなかったけど、下手したらプロテインすら飲んでなかったけど、うん、いいんです、すごいんです。これ何がいいんですか。全部下手くそだから全部で、そのだいたいモリンガって、あの東南アジア産が多いんだけど、これ国産なんだよ。でメイン農家が熊本、僕地元熊本なので、そういったあの地域貢献っていうのを含めてやってますんで、よかったらぜひ買ってください。え、なんかね、色結構見てくださって、うん、あのコメントください。ショップあったら1000円とか2000円とかであれば、ぜひ協力してくれるよっていう方がいらっしゃればですね、あのハートマークを押してください。ハートマーク、ハートマーク、本当に結構さ大変じゃん。俺だってよく言われるよ、仕事もしてサッカーもして、そうで、まあ言ったら俺家族いないから、仕事してさ家族もいて、家族サービスもしなきゃないってなってくるとさ、時間ないじゃん。まあね、その中でこう練習行く、試合するって、捻出するってすごくない。俺だから家族いるやつマジすごいと思う。確かにな、うん、大変ね。今日の準備の連絡結構事前じゃなかったけど、今日の午後だったから。いやいや、もうこんなもんじゃん、思い立ってやった方がさ。俺5時半よ。俺もうちょっと早かったから、もしかしたら。なんかで、やっぱこう人生って結構大事。それこそ最後だけど、今年森賞決勝行って花通と、あさって試合だ、ね、日曜日、うん、どう。俺はね、正直ね、あんま森城の試合見れてないから、あんまね、わかんないんだけど、まあ、勝ってほしいよね。雑だね。まあまあ、母校だからね。そうそう、もちろん勝ってほしいよ。勝ってほしいけど、俺、さらっと両方見たのよ、準決勝。さらっとね。まあ、正直、勝ってほしいけど、厳しい。やっぱ半分いいんだ。岩手ではね。で、高校生って分かんないじゃん。そう。何があるか分かんないし。そうだけど、森翔は準決勝で PK 外してるぐらいだから。こいつ決勝で外してるから。どっちもね。どっちもね。剣も外してる。全国の決勝で。なんで蹴ったんだよ。俺ずっと蹴ってたよね。ずっと蹴ってたのね。そんな外すのに。森さ。グルージャのチケットの時にさ、北海道戦あったじゃん。お前外したっけ。外してねえわ。あれ誰だ。違うよ、ユウスケはあの国体で外してるから。外してんのよ。国体外したな。ど真ん中に蹴って宇宙開発してた。あれ、チケットの予選の北海道戦で俺が手に取ったやつ最後。あー、あったね。で、俺一発目で決めて、俺だけ2人で決めたもん。いや違う、マル、バツ、バツなんですよ。 3人で待ってる。いや、俺絶対決めてる。マル、バツ、バツってのは外してんじゃん。マル、バツ、バツ、バツしてんの。いや、絶対決めてる。もう 100% 決めてる。下に iPad ちょうだい。100いいよ、もう PK 外して決めたら。いや、結構おもろいってこれ普通に。いいよ。ノルブリッツ北海道戦。いや、ちょっと相手どこか覚えてないけど、チケットでしょ、絶対決めてる。
絶対絶対金色は PK うまいもんか、野鳥戦とかの PK 外さないね。ねだって蹴らねえもんそもそも蹴る回数が少ないのに蹴ったら入るから。で野鳥決めたいでしょ。野鳥だっけ、違うな、どこだっけ、ブナンだっけ、ブナンだよ、ブナンだっけ、埼玉林くんがコーナーから決めたやつは、あれが野鳥か、あれは野鳥で、俺ブナンの時も決めたもん、うん、みんな決めたよ、決勝外しやすいね。あの時のブナンも守ってるよね。そうですよ、優勝候補だ。奇跡だもんね。いや、奇跡でしかねえよ。あの年龍拳に 7-0 で負けてんのにね。いや、ましいよ、星稜に 7-1 で負けてる山田には 6-1 だから 7-0 で負けてるでも全国優勝だもんね。よう言ったなと思う星稜に負けたね。星稜ね、 7-1 だよ。高窓でしょ。え、高窓だよ、高窓あれなんかこれ見れたんだよ、2013。あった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 。俺は何年、あれ1時間経ったよ。16じゃない、ちょっと待って。 FC 今治が優勝。いや全然違うよ。出なかった。いや俺らだよ、これ優勝したの。全然違う話するけど、明後日森賞勝つでしょ。え、森賞勝つでしょ。あ、これだ、あった。え、これ優勝だ。トークが違う。俺ら優勝だよ。来ました、クラブフィールズノルブリッツ北海道戦1-1。いや、勝ってほしいよ。 PK14祝勝会にしたいもん。待つな何年、え、11年勝ってないしよ。だから俺の年から勝ってないよ。もう32じゃない。え、でもどうしよう、お前の代言ってないしょ。だから俺の代から絶対言うしょ俺の1個目から勝ってないだから俺と圭太君の時は終わりよ。お前とエイジが外して試合終わったの。え、絶対言うしょ。おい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 、試験中でしょ。もう PK 二度と蹴るな。ノルブリッツ戦、うん、俺が1本目決めて2本目お前外して、エイジが3本目外して試合終わってるえ、俺絶対言わないのいい、もうユースやめろ。もういい、もういい、恥ずかしい、もういい、もういい、恥ずかしい、恥ずかしい、恥ずかしいよ。え、マジで覚えてないわ、うん、じゃあ来シーズンあのゼロで PK 取ったら俺蹴るってことに。何でもいいよ、何でもいいよ。で最終節蹴ってるからね、うん、チケット、こうマジチケットともう一個なんだっけ、前回前者、前者、前者って PK 戦あった、あったよ。いや俺は PK ないんだ。あ、レノマ戦だ、決勝の最後流星がぶち上げて終わったやつ。全然覚えてねえな。結果はお前を外してたってことになって、え、俺マジで全然分かんない。俺マジ絶対決めたと思ってたわ。フィニッシュタイム。まあ森翔は今年久々、全国出たら久々だよね。まあ全国出たいけどね。出たら11年ぶりよ。11年ぶり、え、そんな言ってないの。俺の年から言ってない。そんな最後に言ったの俺の1個手だけの時。はぇ、ちょっと思ってほしいね。うん、ぜひ。現状はきついけどね。大丈夫、ちょっと見に行って。もう3-7ぐらいだったら逆転できるからねオファーしてきますわ、うん、あのもし見たとか周りに高校3年今年卒業しますみたいな、でもサッカーやめますみたいな子たちとか言ったら、あの今、まあ、こうやってもっとプロが多くて無駄にハードル上がってるという、僕たちはそんなつもりないですけど、イメージがある人たちはぜひ入っていただいて、あの新生ゼブラを2023年、あのちょっと平均年齢をできれば20歳代にしたい。そうだね、うん、平均年齢 34.5 でしょ。 34.5 ぐらいだから、やばいでしょやばいよそれは。だから最悪、だから去年の一番やばいのはコバルト俺戦のフィールドプレイヤーにキーパーが2人出てるっていう、まあ、こういうのはマジなくしたいし、あのちゃんと試合できるように、あの入ったとしても、まあ、もちろん試合になればさ厳しいことは求めることは もうそれはもうサッカーやってきてるのも当たり前のことだし、まあ、そこをやっぱサポートできる体制とか、あしっかり作ってやりたいなと思いますので、あのぜひですね、2月ぐらいか、2月3月の、まあ、練習始まった時にはですね、ぜひ、練習参加していただいて、あとはインスタとかあのツイッターの方でもメッセージもらえれば
全然対応しますので、あのご案内と練習のご案内とさせていただきますので、あのぜひあの入ってください。お願いします。それでどうにか来年もつなぎ止めて、また来年大学生入ってくるからね、うん、仙台大学の参加が入ってきて、かなり大変な戦いになりますから、若い力を手ぶらに入れていただいて、で、まあ、俺らはまたこの部署とか、まあ、そういったところをしっかり詰めて、あのゼブラを興味持ってくださる方とか応援してくださる方々がより現実的に応援してもらえるようなあの形作っていきますので、あのぜひあの森川ゼブラ興味持っていただいてご協力いただければなと思いますので、今後ともよろしくお願いします。お願いします、はい、ということで初回はどれだけカットするか分かりませんが、はい、これで終わりたいと思いますので、はい、じゃあ皆さん次回はまた違う人間呼んでいろんなこと喋りたいなと思ってます。あのしょうもない YouTube チャンネルになると思いますけど、あの面白くラジオみたいな感じで聞いてもらえればなと思いますので、よろしくお願いします。ということで皆さんありがとうございました。ありがとうございました。あっちもあっちも、あ、今日ありがとうございました。見てもらった方ありがとうございます。